の reason この music この恋他にはいらない、牧場のひなぎくこの恋他にはいらない、揉め事気にしない嬉しさいっぱい、星空いい夢この恋他にはいらない、他にはいらない、16日、松川豊の弾いて歌って笑って泣いて、今日は3回目になります。1回目は宝塚の方をお招きして、2回目は一人で映画音楽特集というのをやりまして、今日はなんと劇団四季の先輩の先輩って言うなと言われておりますけれども、僕より若い先輩、荒川久美恵さんをお迎えしてミュージカルのステージを楽しいナンバーをお届けしようかなと思います。最初にお届けする曲は、今の曲は I Got Rhythm といってクレイジーフォーユーの中の曲だったんですけれども、次はサウンドオブミュージックというミュージカルです。僕も久美恵さんも大好きなミュージカルで、その中でオーストリアからドイツへ、国境を越えて逃げていく前にザルツブルグ音楽祭で、歌われるエーデルワイスです、祖国の花の歌。その時にトラップ大佐は声が詰まって歌えなくなってしまう。そこでマリアが助けに出てきてくれる。今は難民がドイツに逃げてますけれども、昔はドイツから逃げてたんですね。そんなことを思ったりします。エーデルワイス。
とうございます。あ、おっとっとっと、ようこそいらっしゃいました。こんばんは、荒川久美恵さんです。よろしくお願いします、ありがとうございます。なんか素敵なひまわりのようなひまわりのように、ね、お外が雨なので。あ、そうか、ここ、ね、せめて明るく、せめて明るく。そう、僕も茎の緑を着てまいりました ね、なんかこれから春を迎えるような私たちに。そうそうそう、先取りって感じ。先取り、えらい先取り。そうか、もう秋だもんね。そうです、秋の色とも言える。あ、そうか、ね、紅葉の色とも言える。紅葉の黄色、うんうん、生き遅れた緑みたいな。生き遅れた。どうして自分で自虐が結構、好きなの、ね、好きなのね。親父と自虐言えてないし。最低じゃない、親父と自虐じゃ。最低とか言う。世界中のみんな最低とか言う。さっき急いで手振っちゃった。売り込んでる。そんな。サウンドオブミュージック大好きなんだね。そうなんですよ。私たちね、本当にこれを何度も、舞台で子供たちと一緒にやったりとか、うん、8月1日もに二子玉川で、2人でねコンサートをやった時も2部でね、2部でこのサウンドオブミュージックを取り上げてハイライトをやってね。そうでしたね。なんか映画が50周年、ねえ、綺麗なの、ジュリアン・ドリュースがね、綺麗で。生まれてらっしゃいました？うん、生まれてないよ。本当？お母さんは？お母さんのお腹の中に。嘘つき。ちらちら。いやいやいや、まあ、そう、まあ年のことは置いといて。置いといて。はい。もう50年も経ってるっていうね。ねえ、あんな素晴らしい名作がね。ね、ジュリー・アンドリュースもそこから50年経ってるわけですよね。そうですね。ねえ、はい、もう年の話はいいよ、ね、そうですね。、うん、どこが好きなの、サウンドオブミュージックの。もう全てかな。全て。なんか英語で、うん、セリフを全部覚えたぐらい、もう忘れちゃったけど。ほとんど。あ、もうあとジュリー・アンドリュースのこうアップになった時の一挙手一投足、うん、もうこうキラキラってしてるじゃない、うん、あのキラキラがもうほんと全て覚えてるっていうか、やっぱりその頃から女優だったんだ、ですかね、まあ、あれがやっぱ原点っていう人多いですよね、うん、そうですね、うん、僕もね動けなかったの、一遍見て、うん、あまりに美しかったんで、ね、全てが、うん、そのままもう一遍見ました、うん、そうですか、うん、いや本当にだから二人ともね大好きだっていうのが、うん、そう共通でね、これからも歌っていきたいですね。そうですね、うん、他にも好きなジャンルといえば、ですね、それから初めてそのミュージカルを、まあ、映画ですけど、うん、見たのがサウンドオブミュージック で、それからずっと、まあ、ちょっと経ってからは、うん、まあ、まあ、前ね私たち、うん、7月にも一度ね、うん、出させて この番組に出させていただいて、いただきました、ね、その時にもねちょっとお話ししたんですけど、やっぱ宝塚ですか。宝塚ですね。宝塚が好きでしたね。うん、僕も受けたかったんですけど、ね、あれ受けたんじゃなかったっけ、うん、身体検査で落ちた。やっぱりやっぱりね、写真はごまかせてもらった。ごまかしたんだ。いや、ごまかしてないね。ね、前罰ゲームでカツラかぶらされたことがあって、すごく似合ってなくて、似合ってなくて、猿の惑星みたいだったんですよ。ジーラ博士とそれ以来呼ばれておりましてね。なんと答えていいやな。なんと答えていいやな。なんといいや、まあ、猿年生まれですからね。そうなんですね。そうなんですよ、バレちゃう年が。ええ、それでまあ、うん、宝塚に、うん、入りたいくて、うん、でそのために声楽を始めたので、まあ、バレエとかは、まあ、小さい時からちょっとやってたんですけど、うん、やっぱり宝塚、うん、まあ、あれ見ちゃうと、もうそう夢の世界っていうかね、ゴージャスで綺麗でね、もうこれだっていう感じで、もう呼ばれてる気がした、うん、そうそうそう、やっぱり娘役を、男役をやりたい、そう、うん、僕は娘役を、ね、あら共演したかったわ ね、 ね、舞台で共演したかったよね。オースカール。なんだ、あ、逆だ。なんかでかいよ。でかい。そうか、そう、それで、あ、でもね、やっぱりオスカルもアンドレもやりたかったけど、うん、やっぱりマリアントワネットはやりたかったかな。やっぱフランスの女王なのですからっていうのをやっぱりやりたかったですね。なんか高飛車な感じ。高飛車じゃないよ。女王様だもの。女王様だから、そっか。そうそうそう、美しいね、美しい、こんなの
来てね、こんなね、こんなの来てすごいね、うん、綺麗よね。でこう縦ロールでね、そうくるんくるんくるんってくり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 ってしてね、うん、あでも似合いそう本当、うん、今からでもやりたい、うん、今度やってご覧なさいご覧なさいってねこ こういうの持ってねベルサイユのバーだって昇降士とか言う人がいるんだよね。いやそうそうそう、それもやりたかった、やりたかった、やりたかった、足出しけどね、そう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 ちょっと太めの人が多いよねごめんなさい、宝塚マンか、あのなんか投書が来るよ、投書何なんだ、失礼な、失礼な、本当に本当に、うんうん、ね、じゃあ、うん、せっかくだからじゃあベルバラから歌ってみましょうか。憧れの、憧れも今日はね、マリアントネット、夢が叶う、あやった、はい、ということで、うん、じゃあマリアントワネットがあのまあ何でしょう、これはあの登場するとき登場、あそうそうそう、うん、大階段の上、あそうじゃないか、 あの登場するときにもう華々しく美しくあの登場するときの歌ですね、うん、青木ドナウの岸辺、派手なる人、派手なる人。
オスカール逆じゃなあそうそうか、アンドレだもん。あなた、あ、じゃあアンドレ、アンドレ、じゃあ私がオスカル、オスカル、わかいつまでやってるのオンドレみたいな、オンドレオンドレやみたいな感じでも夢叶ったね。叶いました、ありがとうございます、ね、すっごい気持ちが良かった、気持ちよかった、ね、気持ちが良かったこのままいい、それはどこまでも行っちゃいますけどね、あの次もあるので、うん、このくらいにしておきましょうか、うん、そうですね、宝塚、うん、僕いろんな方の伴奏をするんですね、うん、ディナーショーとか で、うん、でいろいろ失敗談とかも聞いてね、うん、あの大階段を滑り落ちたから、すっくと立ち上がって踊ったそうですよ。あら、鉄の膝の女と呼ばれたそうで、うん、ものすごい高さだもん ね、 高いですね。しかも幅があんまりないんですよね、十、うん、何センチとかぐらいしか、そうそう、で下見ちゃいけないんでしょ、あれ。あ、お客様にね常に笑顔を尽くし、ねダスキンみたいな羽しょってるじゃないダスキン重たいんだそうで、あれがでバランスちょっと崩すとドドドドドドちょっと待って、どうして夢が崩れてなんか壺に入って、どうしてダスキンそうだ、ごめん。あとねラインダンスで新人さんがあるんでね、必ずそれでよろけて奈落っていうかね、下に落ちちゃったんだって。本当に、うん、それででも新人だからどうしても這い上がろうと思って、うん、こう一生懸命あの楽団のいるところから、ね、楽団のいるところとこうヤモリのようにこう、うん、そしたら先輩がもういいからもういいから、あららら、上がんなくていいからってね、うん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 、でもその子は一生懸命上がろうって今本当ヤモリが今すごい想像そうそうそう、ヤモリが想像できるでしょヤモリが一生懸命上がる、なんとか戻ろうとラインに、うんうん、先輩は来る、蹴落としたという、うわすごいですね、宝塚女の世界ですね、うん、そうですね、怖いですね。あともね、いろいろすごいネタはいっぱいあるんですけどね、オウ・トリランさんって全然イニシャルトークになってるオウさんね、オウさんとそれからエッチ・クララさんとこう踊りのシーンで素敵なカップルでしたよね、カップルでしたよね、うん、それでだけど暗闇でなんかハンガーがリボンのところに引っかかったまま出てきて、あら、うん、本当に踊られたんだそうだけど、どちらが2人で、あ、2人でダンスをね、うんうんうん、で、はるかさんのドレスのリボンに、うん、はるかさんっておっしゃいましたリボンにハンガーがひっついてて、大鳥さんは気がついて、うん、回転するたびにね取ろうとするんだって、うんうん、だけど、取ろうとするたんびにはるかさんはくるって回るんだって、うん、あららら、取れないまま、うん、ずっとハンガーが踊ってハンガーがここにくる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 そう、お客様はもうだ笑っちゃいけない、笑っちゃいけない、素敵なシーンでしょうからね、いいシーンですからね、きっとね、本当に、あ、さっきの歌、うん、あれアーベルサイユでしたっけ、バラベルサイユ、あ、バラベルサイユ、うんうん、先月はね、うんうん、これに一文字をつけて名作のタイトルが、うん、おかしなタイトルになってしまうというので、うんうん、バラベルサイユも使ったんですよ、うんうん、どういう風に使ったの、アをつけてアバラベルサイユどういう歌、皆様協力してくださいアバラベルサイユせーの、アバラベルサイユ、振りがちゃんといりますよ、アバラベルサイユそれどんな歌なの宝塚ファンから当初がいっぱい来るから今きっとバカにしないでください私の大好きな作品なんです、憧れなんです、憧れなんですけどね、んそんなこんなでコマーシャルを、コマーシャル、はい、はい、お願いします。なんで俺だけ怒られるんだろう、彼女にも愛想つかされるし、今日は帰りたくないな、何もかも嫌になりそうな、僕はこんな日を選ばない、あそこで元気もらえるよ、いい湯だったな、ワンちゃんもあそこに行くのかい、明日晴れるような気がした、いらっしゃい、会いたい会いたい君のその笑顔に、あったかいあったかい僕らの住むこの街、高いなあ、足立。文江さんの代表作といえば、あ、やっぱり
あの劇団四季で長いことやらせていただいたミュージカルキャッツですね。はい、グリドルボーン、はい、グリドルボーン、シラバブでデビューして、グリドルボーンというちょっと大人の役を、うん、あのそうですね、9年間ずっと、うん、1500か600ぐらい回ぐらいやらせていただき、はい、猫大好きですもんね。猫もうずっと小さい時からもうずっとずっと猫が好きで、なぜか近くにそばに猫が、野良猫ちゃんも寄ってくる、うん、寄ってくる、かつお節臭いとか臭くはないと思うけど、失礼しました、うん、なんかお話できる、喋れるの、喋れるの、うん、今は喋らないけどね、猫ちゃんがいないと。あ、そっか、うん、なんて言ってくれるの。うんとね、今日も可愛いねとか言うの。ね、いろいろ、いろいろ、うん、なんか、そ、なんかね、そういうね、猫はお世辞は言わないのね。言わないの、本音を言うの。本音を言うのね。本音を言うの。ま、もっと化粧を薄くしないとか。ひどい。ひどい。声優やめる。声優やめる。テレビだから今日は。そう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 。ね、はい、ね、そうだな、もう普通にこんにちは、どこ行くのとか。聞いてくれるんだ、うん、へ、あ、時々ね、うん、大きなお世話って言われる時もある。あ、ほっといて、うんとね、関係ないって言われる時もある。あ、猫ちゃんだからね。猫ちゃんマイペースだからね、うんうんうん、ワンちゃんは割と手なずけると、うん、手なずけ、手なずけると。今日なんか言葉の使い方が面白いね。そうですか、うん、語彙の使い方がとても面白いなって。いつもこうです。もうテレビになるとね、興奮するんですね、うん、でも違うテンションに飛んでいってしまって、うん、これでお酒が入ろうものなら大変ですよ、ね、楽しいですよね。このお帽子は素敵ですね。これね、以前メリーポップンズというのをやった時に、 そ、ね、その相手役のバートの役のために買ったんですよ、うんうんうん、ね、またやりたいですね、ね、メリーポピンズもね、チンチムニーチンチムニーチンチンチルってもやりましたよね。やりましたね。あと、うん、スーパーカーリフラッシュ、いやー、振りをつけ て、ね、そう、スパ、もう忘れちゃったけど、すごい早口言葉の、ね、そう、スーパーカーリフラッシュディスティックエクスピパリドーシャスってやつをね、楽しかったね、あれ好きだったな、うんうん、そう、それで猫の話に戻って、猫の話に戻って、うん、次に歌っていただく曲はね、はい、うん、キャッツから、シアター猫って劇場猫ですね。そうですね、ガス劇場猫という歌なんですけど、うん、それこそ私がずっと長い間やってたそのジェリーローラム、グリドルボン、ジェリーローラムという普段は猫なんですけど、はい、劇中劇でグリドルボーンというこうふわふわのチンチラさんの衣装を着てきて出てきて、ガスという猫がグロールタイガーというすごい猫に、おじいちゃんのヨレヨレのおじいちゃんの猫なんですけど、うん、こう変身してすごいかっこいいシーンを演じるんですね、うん、それをご紹介するジェリーロラムという、その猫がこう黄色い衣装なので、ちょっとガス、ジェリーロラムを意識して、はい、このガスって、うん、その自分が歌い出す前までは、うん、ヒカキボーみたいに痩せたって書いてあったのね、うんと思いながら自分にこれこの役やっていいのみたいな、今日は、うん、いいの、うん、あ、弾きながらやってくれるの。あ、そのつもりでなんか弾こうかな。 あららら、あら、じゃあガスはってこっちに振っていい、いいですか、うん、あら、本当ですか、うん、まあ振り抜けると思うけど猫だから。いや、じゃあ行きますか、ちょっと緊張しますね、久しぶりなんで。あ、じゃあ椅子を、ガス劇場猫。ガスは落ちぶれた姉妹猫、いつもただすむ楽屋口、本名はアスパラガス、野菜みたい、水面道だから呼び名はガス、毛並みは荒れて痩せ細り、おいさらばうて震えてる、かつては
小屋の近くの安い酒場で仲間におごられ話し出す振る舞い酒に酔っ払い調子に乗って止めどなく俺は大スターました。大統領歴史に残る名演技これぞ炎の野獣だぜ。懐かしいでしょ。懐かしいですね。なんかやっぱり、うん、あの当時のこうこういうなんかもう最近は普通はもうキャッツあの離れてから十何年もね経つので、うん、普通に歌えるようになったんですけど、うん、なんかキャッツをやるとやっぱりなんかこうポイントをしてしまうで手をなんかこういう形とかこう今はねあんまりこういうのはしてないみたいですけどなんかやってしまいますね。そうなんだ、うん、これってパブロフの猫みたいな感じ。パブロの猫なんか餌が出てくるとよだれが。よだれかねえねえねえ今日本当に素敵なあのコメントありがとうございます。もなんかこう自然になるって本能でも、うん、そうなのかしら、ね、この歌がイントロが鳴った途端にもう こうなったあの時のこうなんせねもう本当に生、まあ、キャッツは2000回もやらせていただいたので体調の悪い日とかもなかったの？ありました、うんうん、でもねあの、まあ、なかなかね地方とか行ってるとそう、うん、代わりの人が ねすぐは来れなかったりとかしてそっか、うん、ちょっと熱のある猫で出ていくわけね。そうそう色っぽいちょっと涙目で潤んでるロマンチックな猫だねそうでもね、まあ、劇団四季のね女優さんは、うん、野球選手よりはるかに強いとあのトレーナーさん大阪のトレーナーさんに私ねなんか肋間筋捻挫とかしたことがあって、うん、あの男性と組むあのアダージオって言うんですけどだからちょっとうまくタイミングがいかなくて、うん、肋間筋って肋骨と肋骨の間に筋肉があるんですけど、うん、それがなんかポキって骨じゃないですよ筋肉の捻挫ってでも筋肉の捻挫って結構ややこしいんですよ。痛いんですね、うん、でもなかなかそれこそその時も代わりの方がいなかったし私も、うん、あの自らの負傷じゃなかったので、うん、絶対にやってると思って肋間筋捻挫ぐらいなんだと思ってやったんですよ、うん、痛くて肋間筋の捻挫って、うん、あの普通喋っても痛いんです。痛い歌って踊っちゃうもんですからきついね。そう、それで本当はもうドクターストップが出ちゃうぐらいだったんですけど、うん、そのトレーナーの大阪のトレーナーの先生が、うん、あの野球チームもあの有名な野球チームも見てらっしゃった方なんですけど、うん、私のこう治療をしながらこれで休まないのは劇団四季の女優さんぐらいですとか言われておばあちゃんみたいな先生、おじいちゃんだった、ね、それでも、うん、あの野球選手がこの怪我をしたら、うん、10日は休みますって言ってもう本当に劇団四季の女優さんは鋼鉄のようだと鋼鉄のようだと言われて鉄の女軍団軍団すごいね。いやもう本当みんなもうあの心身ともにあのかなり鍛えられてますよ ね、 そうですね、うん、ちょっとや外じゃ倒れない、うん、そう、ね、弱音も吐かないし、うん、そうだね、うん、今日整体の先生もいますよ、はい、じゃあこの後あとポイントこうツボをしていただいた、はい、そっか、うん、次の歌なんですけども、はい、これはね、うん、憧れの歌なんですよね。そうですね、やっぱりキャッツでねシラバブでデビューして子猫の生後3ヶ月の子猫でデビューして、うん、でその少しを成長したお姉さんのジェリーローラムグリドルボンと役をやって、うん、
で、最後はね、あのグリドル、グリザベラというメモリーをあの歌う猫を、まあ、やれたら嬉しいなとは思うんですけど、うん、でも、こうやってねコンサートで皆さんの前で自分らしいメモリーを歌うことで、うん、とてもそれはすごく気持ちが満たされてますし、うん、素晴らしい曲なので、コンサートでもこうやっていつも歌わせていただけて、うん、ありがたいなと今日はなんか写真をね、うん、そうですね、持ってきてくださっているそうで、もしかしたらジェリーロラムの写真とか写っちゃったり、グリドルボーンの時の写真かな、こんな格好してるのかしら、多分、はい、出るかしら、出るかしら、うん、待ってましょうね、もっと早く振ればよかったですね、うんうん、そうですね、普段はこう黄色いお衣装を着てるんですけど、うん、白いふわふわのグリドルボーンという時はそのグロールタイガーを誘惑する、お姉さんの役で、色っぽい、そうですね、猫なんだ、はい、すごい高い声を出す猫ちゃんの役で、はい、楽しかったですね、すごく大変でしたけどやりがいがあったし、なんか夏とかは暑かったでしょ、毛は暑かったですね、昔、今はちゃんとした劇場でやってるんですけど、うん、昔は黒いテントでやってたので、あの九州とか例えば行くと、うん、黒いテントなので、うん、太陽光線を全部吸収しちゃうんです、それこそ吸収しちゃうので、九州で吸収そんなつもりはなかったんですけどすいません、嬉しいなんか親父ギャグを取られた感じでちょっと悔しいけどそれで床が、うんうん、ものすごい熱くなるんですよ。でなんか私たち床の上にこう猫でいるんですけど、なんか焼き豚みたいだねみたいな焼き豚ならぬ焼き猫みたいだねみたいな、本当にね、なんか遠くっていうか奥の方を見ると、うん、もわもわってしてるんですよ。でこれ蜃気楼かなとか思ったり、もう一番上の照明上に照明さんがいらっしゃるんですけど、うん、なんか50度近くになったとかいう話を、本当、うん、でもなんとなく猫っぽくていいじゃない、暑かったらこうあっちって そんなこと言ったら全部暑いからずっと跳ねてなきゃいけなくなっちゃうずっと飛んでる、それ疲れるから1週間なんか公演できないこんなトークでいいんですか、いいんでしょうか、よくわかりませんが、まあ、自由ですね、でそうですね、なんか来月出られるんだろう本当に気分が乗ったところ、はい、乗ったところ、はい、じゃあちょっと一口お水をいただいてもよろしいですか、はい、はい、後でね、猫ちゃんにまつわるお話をいっぱい聞きたいなと思いますけれども、なんか今年はいろんなね、猫ちゃんにまつわるエピソードがいっぱいあったんですよね。そうですね、あんまり振るとメモリーの前に振ると泣いちゃうので、泣いちゃうの、はい、そっとしといてやろうではお願いします。
ありがとうございました。あ、緊張する歌い込んでるって感じがする。ね、ここで宣伝謎をいたしますか。宣伝謎、宣伝謎ですね、うん、11月3日に、そうなんです、じゃんじゃんじゃんじゃじゃんじゃんじゃじゃんじゃじゃん、何の音楽だろう、11月3日荒川組へトーク&ライブ、が、夜何時でした7時からあります。で、また、ね、松川さんが、うん、弾いてピアノを弾いてくださって、お歌もね歌ってくださって、あとこの真ん中に可愛らしい女の子が見えますか。この子は武田梨央ちゃんといって、私 の教え子ちゃんで、今東京音大の、3年生で、かつてライオンキングのヤングナラとか、うん、アニーのジュライ、ピーターパンなどで活躍された、とても可憐な女優さん、ね、今ももうミュージカルなんかのステージに立ってますので、彼女とねちょっとクラシカルなコンサートとか、うん、今度はまあバラしちゃうけど、オペラ座の怪人とか、とかちょっと歌ってみようかななんて思ったりしてますよね。なるほど、はい、ちょうど誕生日なんですね。そうです、松川さんのね、はい、文化の日にお生まれになったんですよね。文化的な広人天皇からいただいて豊かね、えなんて素敵な誇り高いお名前なんでしょう。マロはマロにだ使い慣れてないチームは国家なり、やめよっかコンサート呼ばないで、松川さんもあるんですよね。あ、そうなんですよ、ね、この1日の日にね、2日前に、ソロで弾き語りのコンサート、ね、これは誰ですか、これは誰ですか、すごい姿勢が良くてなんかとても素敵な、キーキー悔しい、なんかすごい若い頃の僕、あ、なあ、すごい、やっぱりね、そうだと思った、うん、やっぱり、うん、すごいなんかね、素敵、うん、イラストレーターの方がイケメンに描いてくださって、うん、いや、イケメンですよ、十分、そうですか、うん、いやいやいや、なんかバラの花とかが ね、ピアノの上に置いてあって、うんうん、ね、ぜひこちらもいらしていただければ、ね、はい、ぜひぜひ、はい、というわけで、はい、宣伝はこれブルー、ブルームードという汐留にあるライブハウスで、海の近くですかね、劇場、そうですかね、どうですかね、そうですね、電通のすぐそばですね、すぐそば、電通とか言っちゃっていいのか電通劇場が NHK じゃないからいいですよね、はい、ですね、はい、はい、ぜひぜひ皆さん来てください。100名ぐらい入る、60から70ぐらいって言って、なんかお食事も美味しいらしいので、へ、うんうんうん、僕行きますんで、で出るじゃん伴奏で言ってるじゃん、今わー嬉しいとか言おうとなんか楽しみですね、はい、楽しみです、本当に、はい、それではここ数ヶ月の、そうですね、その、うん、まあ8月1日にそのコンサートを、ね、うん、やった時に私の、まあ、飼い猫のバブという猫ちゃんがいて、16歳10ヶ月で、そのコンサートの2週間後に亡くなったんですけど、もともと去年の秋ぐらいからちょっと体調を崩したりとか良くなったりとか、繰り返してたんですけども、年なので、でも一時期すごい元気になって、うん、で私もその度にもう一喜一憂して、彼を病院に連れていくためにもう週に何回も、彼はもともとは私が飼ってた猫ちゃんですが、今、うん、実家にいるんですけれども、その子のために何度も何度も往復したりして、病院連れてったり、一緒に一晩中様子を見たりとかしてたんですけど、ついにそのコンサートを、見届けるようにして2週間後に、18日なんですけど、8月18日なんですけど、うん、亡くなってしまって、でその8月1日のコンサートでねやったお話がちょうどその猫ちゃんとの、うん、そのすごい深い関わりのあるお話だったもんですから、うん、なんかまるで本当にバブがそれを見届けてくれたような、力を貸してくれたような、うん、すごい頑張ってって言って、そしてあとはもう僕は行くねって言って、突然本当に急激に悪くなって、もう前日まで普通にお話したり、うん、
だったんですけど、もう自分でその時を選んだかのように、あの安心してっていうか行ってしまったので、なんだろう、あのただしばらくはその亡骸を見た時に、あの私はもちろんものすごい悲しかったんですけど、あ、なんかこれでバブは自由になれたってすごい思ったんですね。もちろんすごい悲しくて涙がもうものすごい溢れ出たんですけど、もう本当に彼はとても遊び物が大好きで、猫じゃらしが大好きで、いつまでも猫じゃ、あの亡くなる5日前まで猫じゃらし加えて遊んでたぐらいで、なので、あの、あ、ま、これでこの、まあ、もう本当に痩せ細っていたので、ガスじゃないですけど、本当に痩せ細っていたので、この肉体ではもう猫じゃらしで遊べないし、彼はこの肉体を離れて、あ、もう自由になって、今スキーに猫じゃらしで遊んでるんだと思ったら、なんか安心した、もう苦しまなくていいし、あ、なんか本当に彼は生き抜いたんだなって。で今こう次に新しい何かこうに出会って、きっと、そしてまた生まれ変わってくるんじゃないかなって。でもそれまではなんかきっと不思議、あの私のそばにいてくれて、何か見守ってくれてたり、本当に不思議なことがたくさんこの1ヶ月ぐらいあって、北海道でいろいろ、北海道に、北海道にあのお仕事で9月2日に行ってきて、その後ちょっとバブーのお守りがあったもんですから、北海道神宮からで、あの買わせていただいた、それを、まあ、役目を果たしてくれたので、お墓に一緒に埋めようかとも思ったんですけど、やっぱり、お焚き上げしてもらおうと思って、神宮にお返しに行って、で、まあ、お納めして、でもちょっと涙出ちゃって、本当にお別れだなと思って、それで歩いてたらなんか動物がいるんですよ。どう、あれと思って見たら、あ、キタキツネがいたんですよ、北海道神宮に。でその神宮にキツネがいるって私知らなかったので、でも北海道のどさんこさんに聞いても、え、神宮にキツネがいるのっていうぐらい見たことないよっていう方がとても多くて、私自身もびっくりして、でもう目がバシッてあって、はあみたいな感じで、でも逃げないくて、なんかじーっと見つめ合っちゃったんですよしばらく。それからトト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 トって別に走るわけでもなく、ゆったり去っていって、私もそれをずーっと見送ったというような感じで、でその後は、あの今度丸山公園っていうところに降りて行ったんですけど、その今度エゾリスちゃんとシマリスちゃんに会っちゃって、キュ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 って寄ってきて、おこんにちはみたいな本当に喋れたの。そう、喋れた、喋れた、どうしたのみたいなその写真もあるよね。その写真も、はい、もし出たらね、はい、キタキツネさんって、どんな感じなの？ちっちゃくて大きいの。あ、本当？大きいのよ。尻尾が、そしてぷわーってしてて、バブもぷわーってしてたの、尻尾が生まれ変わり、生まれ、なんかね、わからないんだけど、あまりにもこう思いがきっと強くって、大丈夫だよっていうか、なんかそんな風に、あの体を借りて出てきてくれたのかななんて勝手に思ってるんですけど、名残を惜しんで、でももうバイバイって感じだったから、むしろ光になったのね、そうね、光になったのね。でなんかこうやって、あの思い出せば、ちゃんと、まあ、そういう形でなくても自分の心の中とか、頭の中にちゃんと彼の姿は、一緒に遊んだこととか、時には、まあ、真剣に喧嘩したこととかなんかそういうのがすごい思い浮かぶので、なんか死んじゃったことはもちろん悲しいんだけど、そんなに寂しくない。そっか、なんか合言葉は、思えば会える、思えば会える、皆様ご一緒に、せーの、思えば会える、世界中の皆様ご一緒に思えば会える、いいですね、だから泣いてばっかりじゃダメだなって思います。そっか、悲しいけれども、で、そうですね、大丈夫です。で、そのね、8月1日にやったコンサートの最後に歌った歌が、あのお芝居の中で、猫ちゃんのお芝居の中で最後に歌ったのがこのサンキューっていう歌だったんですけど、さよなら、お別れはね、いつか必ず来るけれども、さようならじゃなくて、ありがとうで別れようっていう歌です。ですよね。はい、あなたがどんなに遠くにいても、私は心の中にあなたがいるから大丈夫っていう
歌、うん、まさにそのままの歌、ね、会えてよかったねっていう、はい、それをちょっとそれを最後に終わらせようかなと思って、はいはい、よろしくお願いします。お願いします。サンキューです。You'll be my heart No matter how far you are 今君に送りたい振り返れば夢のように消えてしまうからいつもと変わらない話をしていようそんな風に君が笑えば同じ明日がまた少しほっとするんだ枝の先で目覚めを待つ桜のつぼみの下旅立つその前に言っておきたいことがあるありったけどありがとう今君に送りたい春の風よ届けてほしいさよならでは君に手を触れないから ありったけどありがとう今君に送りたい春の風よ届けてほしいさよならじゃ手を触れない You'll be my heart No matter how far you are いつまでも忘れないよ思い出しちゃいましたね。そうですね。でもなんかすごい爽やかな気持ちで歌えてよかったな、うん、泣いちゃうかなって思ったんですけど、うん、大丈夫だ、うん、なんか全然なんかむしろ温かい気持ちで歌えて、うん、なんかとってもすがすがしい気持ちでオーラに包まれてた感じなんだろうなんか温かかったあ、うん、へあなんかきっとねどこかで大丈夫だよママ大丈夫だよって言ってるのかなごめん、ね、わかんないけどね、思えば会える思えば会えると思う、うん、きっとねペット亡くされたり、まあ、ご家族を亡くされたりきっとね、まあ、人間生きてればね必ずあることだけど、うん、それをどう乗り越えていくかどう思うか、うんうん、それだと思うあのご実家の方は大丈夫だったの、うん、結界はあうちの方は大丈夫でした。はい、ありがとうございます。よかったよかった、うんうんうん、そっか、うん、なんか名残惜しいですけれどもね、はい、うん飛び入りで一人入ってこないかなじゃあなんか時間まだ大丈夫なんですか、うん、大丈夫じゃあ星に、うん、いい、うん、まだ時間がね、うん、あるそうでなので嬉しい嬉しい
私たちがいつもよくね2人で、うん、なんかやっぱりねあの戦友だけあってというかだから戦友になれたのかなんかすごい感性が、うん、似てますね好きな歌とか、うん、悲しい時の一緒のこう本当に悲しい一緒に悲しんだり、うん、喜んだりすることがそうですね、うん、波動が同じような波動で、うんうん、だからすごくあのいつも本当に助けられてこちらこそおります。でね2人のコンサートの最後にはよく歌わせていただく、これも一番大好きな。そうですよね、はい、なんかあの今式でアラジンをやってて、ね、はい、この間もう数日前見てきたばっかりで、ね、素晴らしかったですよね。本当に素敵でした。キラッキラ本当、うん、体重制限がなければ乗りたいみたいな絨毯に絨毯に手を出しみたいな。いやー見せてあげよ Trust me 信じて僕を信じていいね素敵いいねそんな人現れないかな世界中のみんなに手を振ってよろしくお願いします、うん、思えば通ずる思えば現れるすごいオペラ座の怪人みたいだねすごいねそれでははいじゃあ、はい、星に願いを。輝く星に心でしょう。キラキラ星は不思議な力、あなたの夢を満たすでしょう。幸せでした、これからもずっと歌っていきますのでよろしくお願いします。皆さんの夢が叶いますように、ね、はい、今こうおまじないをかけておきました。キラキラ見えたかな、キラキラキラ飛べるのそうそう、お星様をね散らばしたの、散らばした散らばした散らしたのお酒飲んで目がチカチカしてる感じそれはこれから、これからそうですね、打ち上げが待っております、はい、来月も第3木曜日7時半から、うん、はい、ゲストは荒川久美恵さん
わあ、本当ですか、本当ありがとうございます。組江と豊かのみたいな番組に変わってたり K&M のとかみたいな、空気読めない娘みたいな、誰それそのうち私がここで弾いてたりなんかし乗っ取っちゃったりなんか乗っ取られちゃったりして出てもいいみたいな、ね、今日は違う人だ猫じゃらしもだんだん友情が崩れてそんなことはないですよね、す仲良しだもんね。そうですね、戦友ですから独り占めの戦友ではないですよ、はい、それでは、そろそろお別れの時間になりました、はい、本当に、うん、今日はありがとうございました。もう本当に素敵な時間を過ごさせていただいてありがとうございました。お客様も雨の中本当にありがとうございました。楽しんでいただけましたかありがとうございます。なんかお客様の前にビールとかチューハイとかがあるんだよね。そうそうなの、もうちょっとの辛抱よ、あ、まあ、よしよしお預け、 お預けてなわけで、第3回目無事に終了いたしました。いつも盛り上げてくれてありがとうございます。とんでもないです、とても楽しかったです。ありがとうございます、はい、それでは皆さんにさよならを。はい、はい、久美江さんでした、はい、荒川久美江でした。どうもありがとうございました。はい、松川豊さんでした。11月1日と3日お待ちしております。